ボイストレーナーのつるさんです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回の動画はですね、藤井風優しさオフィシャルビデオ、こちらを見て歌声分析をしていきたいと思います。つるさんのボーカルルーム。さあ今月はですね、藤井風歌声分析動画強化月間ということでですね、今回で第9弾ですね。で、今回もたくさんリクエストをいただいた楽曲の中から優しさ、こちらを選ばせていただきました。強化月間ということでですね、藤井さんのいろんな楽曲を歌声分析させていただいております。この辺にね、公開した動画のサムネイル載ってると思うんですけど、こういった動画をですね、まとめた再生リストというものを作りました。今回の動画を見て他の動画も気になった方はですね、概要欄に URL を貼っておきますので、ぜひそちらからチェックしていただけたらなというふうに思います。そして今回優しさ歌声分析をしたわけですけれども、心にぐさぐさ突き刺さってきました。いやもうほんとね、一曲通して僕はね、涙目でした。もう本当に一瞬でも気を抜いたら泣いてしまいそうなぐらい感動してしまいました。そういった感じでですね、どこよりも丁寧に、そして細かくをテーマに歌声分析しておりますので、ぜひ動画の最後までお付き合いよろしくお願いします。つるさんのボーカルルーム、こちらのチャンネルは、私、つるさんが現在気になっているアーティストの魅力をボイストレーナー目線で伝えるリアクション動画と歌声分析動画をメインで公開しているチャンネルです。今の話を聞いて気になった方はぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは早速、藤井風優しさ歌声分析GO！ さあ、わあ、切ない切ない曲ってことですかね、今回の優しさは。僕もタイトルの雰囲気で勝手になんか温かい感じの曲なのかなっていう風に思っていたんですけど、真逆でしたね。続きいきますよ。そろそろ歌い出しかな。やっぱりデビュー当時の藤井さんは黒髪なんですね。いつぐらいから金髪にしたんだろう。ぜひね、コメントで教えてくださいね。じゃあ歌い出しいってみましょう。うわ泣くこの声はやばいですね。今何を見ていた、あなたの夢を見た。こんな感じですよね。うわ、これはね、泣く。もうやばい。出だしの、いいの。もうこの瞬間に僕は泣きそうになりました。すごいですよね。この歌声に乗せる感情の量がですね、ものすごい。この辺がやっぱり世界中から支持される理由の一つなんじゃないかなっていうふうに思うんですけど、僭越ながらね、今回もじゃあ分析させていただきます。まず、声の出し方はですね、胸の胸腔共鳴と口の口腔共鳴。この辺がメインになってます。で、特徴としてはですね、口腔の奥、喉側ですね、この辺の空間をちょっと開いています。そうすると、こういう感じの声になります。これで、今何を見ていた。こんな感じで歌ってると思います。で、うっすら空気感をプラスするために声に息の音を混ぜるテクニック、ウィスパーボイス。これを使ってますね。もう一回聞いてみましょう。今何を見ていた、あなたの夢を見た。最高ですね。で、ウィスパーボイスってさっき言ったんですけど、ごめんなさい。後半の、あなたの夢を見た。この、夢を見たのあたりだけでしたね。ごめんなさい。訂正します。次いきますよ。優しさにやられた、あの人のおかげで。で、後半の、あの人のここの声。
ものすごい高いですよね。僕が今まで藤井さんの歌声で分析した楽曲の中で一番高い音なんじゃないかなっていうふうに思います。で、この高い音はですね、ミックスボイスって言われる地声と裏声の中間の声、これを使ってますね。で、声の出し方は先ほど説明したようにやっぱり口の奥が開いている声なんですよね。日本のボーカリストでこの声の出し方を使ってるボーカリストは平井堅さんとかの高音域はこういう風な感じで声出してます。もう一回聞いてみましょう。優しさにやられたあの人のおかげで素晴らしいですね。この切ないメロディーと藤井さんの歌声が重なることによってこの広がる世界観がたまらなく素敵です。次いきますよ。影を見た。このタのところでちょっとだけ溜めるのがポイントですよね。ものすごく悲しい感情が乗ってるような歌声で、歌い出しのところで軽くエッジボイスが入ってましたよね。この音ですね。もう一回聞いてみましょう。今何を見ていたあなたの影を見た泣きそう。マジで泣きそうだ。ちょっとマッサージしますね。素晴らしいですね。今何をみたいな感じでエッジボイス入ってましたよね。軽く入ってるので、もしかしたらね、判断つきにくいのかもしれないんですけど、この軽く入れるっていうところがね、またポイントですよね。序盤でこれはやばいな。後半心配になってきました。号泣してしまうんじゃないかっていうところで。次いきますよ。優しさに震えたわっ、さらに高いところ行きましたね。デビュー当時はかなり高い音域も攻めてるんですね。これは僕の中になかった情報なので、なんか知らなかった部分を知れて嬉しいですね。もう一回聞いてみましょう。優しさに震えたあの手の中でたまらない。いやー、リクエストありがとうございます。やっぱり藤井さんの曲はどの曲も素晴らしいですね。次いきますよ。ここでブレイクが入って、で次のセクションに行くのかな。うわ、ここのポイントはですね、ものすごく小さい声で歌ってると思います。ぬくもりに触れた時みたいな。でも口の奥を広げるっていうのは先ほどのパートと共通しているポイントかなっていうふうに思います。声量を下げて口をあまり開かず、こういう歌い方してるんじゃないかな。もう一回聞いてみましょう。で、藤井さんのウィスパーボイスに関してなんですけど、あえてウィスパーボイスを使うっていうイメージじゃなくて、例えば声量を小さくした時に自然に漏れている空気感をそのまま利用しているような感じがしますね。利用っていうとね、聞こえが悪いんですけど、声が持っている自然な性質をそのまま歌声に乗せているというか、言い換えると喋っているセリフにたまたまメロディーがついてるみたいなニュアンスに聞こえるんですよ、僕は。それを分析してボイストレーナー目線で解説するとなんかね、いろいろ難しいこと言っちゃってますけど、藤井さん的には多分そういった人間味のある感じで歌っているんじゃないかな。だからウィスパーボイスの空気感を表現したいようなシーンだったら声量を下げて歌うのが会話では普通ですよねみたいな。なので多分考え方が僕みたいなタイプとは違うんですよ。こういう感情を表現するからこのテクニックが必要だよねじゃなくて、このシーンではこういう声で会話をするからそのままそれを話すように歌ってみようみたいなね。ごめんなさい、説明すればするほどややこしくなってると思うんですけど、会話とかそういった話すっていうところが藤井さんの中では主体なんじゃないかなって思います。次いきますよ。私は冷たくて、ほらほら、私は冷たくてみたいな、声量下げれば下げるほど息の音って前に出てきますよね。おそらくこういった感じで歌ってるんじゃないかなっていうふうに僕思うんですよね。歌おうとしていない会話の中にたまたまメロディーがついてるっていうかね。もう一回聞いてみましょう。私は冷たくて、心地いいですよね。次いきますよ。優しさに
最後の「てー」のところの伴奏の雰囲気がめちゃくちゃおしゃれでしたよね。きらびやかな雰囲気が出ているというか。次いきますよ。ハーモニー。一回ここで止めます。で、ここの部分は全体的に一つ一つの音をこう滑らかにつなげるような感じで歌っていますよね。これをレガートって言うんですけど、滑らかに歌うからこそこのふわっとした温かみのある雰囲気が出ているんじゃないかなっていうふうに思います。もう一回聞いてみましょう。声もね、すごく優しいタッチですよね。この広いみたいな。少し声の出し方も変えてるかな。口の奥を広げるっていうのはここまで変わっていないんですけど、ここでは鼻の鼻腔共鳴、こちらの響きを中心に声質作ってると思います。鼻っていうのは声の音色をコントロールするポイントなので、おそらく鼻の中でですね、この温かみのある雰囲気作り出してるんじゃないかなっていうふうに思います。次いきますよ。すごく難しいフレージングですね、ここは。ここでジャズ的な雰囲気が入ってきますよね。藤井さんらしい感じっていうかね。もう一回聞いてみましょう。泳ぐだけのところで部分的に転調してるんですよね。藤井さん、こういう部分的に転調させるっていう作曲テクニックちょいちょい使ってるんですよね。これを転調って呼ぶ人と呼ばない人もいるんですよね。僕は転調って呼ぶタイプなんですけど、またね、この話を詳しくするとすごく難しい話になってしまうんで、この辺でやめときますけど、次いきますね。今のこのちぽけてからぽて、ここのでの発音がすごく切ないですよね。今にも途切れてしまいそうな声っていうか、もう一回聞いてみましょう。ほらほらほら。でっていうか、この濁点の部分を薄くしてんのかな。手に近い感じ。ちぽけてみたいな。からぽてってやるとなんか切ない雰囲気出てきますよね。こんな雰囲気なんじゃないかな。次いきますよ。で、今のところは地声の雰囲気を強くしましたよね。何にも持ってないみたいな。ここでまた声の出し方を変えていて、胸と口中心の声になってます。もう一回聞いてみましょう。持ってない。ここの、ここの細かいフレージングがね、さすがですよね。次いきますよ。エッジボイス。で、前半のところよりも今のところの方が地声の輪郭がはっきりしてるかなっていうふうに思います。最初はエッジボイスで入ってますよね。優しさにみたいな感じで入ってました。もう一回聞いてみましょう。切ないですね。次いきますよ。今の知らぬ間になくしちゃうから、ここでブレスを入れた意味。今のところ普通だったら知らぬ間になくしちゃうから、ここで息継ぎするんですよね。でも藤井さんは知らぬ間になくしちゃうから、ちゃとうの間で息継ぎをしてるんですよ。で、歌って息継ぎをしたタイミングで言葉の意味が切れるんですよね。なので、なくしちゃうからのこのワードがですね、なくしちゃうからになるんですよ。でもこれだと言葉の意味としてはよくわかんないことになってしまうじゃないですか。僕が推測するに藤井さんは言葉の意味が不自然に切れてしまうタイミングで息継ぎをすることによってこの曲の主人公の感情を表現したと思うんですよね。要は言葉をうまく話せないぐらい悲しいとか寂しいとか
泣いてる時って普通に話そうと思っても、話してる途中で話せなくなってつっかえちゃうこととかあるじゃないですか。多分そういった感情を表現しようとしたんじゃないかなっていうふうに僕は思います。もう一回聞いてみましょう。ほらほら、ちゃうからになってますよね。あくまでね、僕の推測なんですけど、そういった意味があるんじゃないかな。次いきますよ。深く刻み込んだのところで力強い歌声になってますよね。ここで何か強い意志のようなものを僕は感じます。もう一回聞いてみましょう。心に深くまではものすごい柔らかい表現だったにもかかわらず、刻み込んだのところがかなり強い地声になってるんですよね。声質での振り幅がめちゃくちゃ大きいですよね。こういったポイントでやっぱり耳が引きつけられますよね。次いきますよ。先ほどの深く刻み込んだというところに強い感情を乗せることによって、あなたの眼差しっていうワードを際立たせるみたいな感じの流れを作ったってことかな。もう一回聞いてみましょう。やっぱり多分ね、そうなんじゃないかな。刻み込んだを強く言って、今、あなたの眼差しっていう言葉の注目度が上がったと思うんですよね。いや、こういうことを自然に行ってる藤井さんの感性が素晴らしすぎます。次いきますよ。きたー。やっぱサビのメロディーが切なすぎて、ここで一気にまたね、泣きそうな雰囲気になりますよね。次いきますよ。たまらない。このあーのところが本当に心の叫びみたいな感じがして、もうね、グッときますよね。次いきますよ。もうね、うっとりしちゃいます本当に。いやー、もう言葉が出なくなりますね。素晴らしすぎて。でも歌い方としては最初のサビの部分を再現してる感じかな。このね、再現っていうとすごくこう簡単なように聞こえる人もいるかもしれないんですけど、歌ってやっぱり生ものなので、同じことを2回3回再現するってかなり難しいんですよね。それをやってる藤井さん、やっぱりね、すごいんですよ。歌の再現性が高ければ高いほど、この音源の雰囲気をライブとかでも伝えられますし、それを元にしてアレンジしてさらにいいものをファンの皆さんにお届けすることも可能ですし、いや、藤井さんのこの歌の基盤がですね、ものすごく安定してるんだと思います。次いきますよ。たまらないですね。藤井さんの高音素晴らしいですね。最近の音源ではあまりこの音域は歌っていないのかな。そういうところもね、教えていただけたら嬉しいです。次いきますよ。感想？そうか。こっから C メロか。なるほどね。ごめんなさい。C メロ頭からいきます。ほら、変えて。ここの声、すごく太いですよね。ここはあえて、その前の音と声の出し方を変えてるんですよね。最後の低い音はもう胸の胸腔共鳴オンリーって言っていいぐらい、胸の響きをいっぱい使った声です。その前までは、胸と鼻かな？こちらを混ぜたような感じの声だったんですけど、もう一回聞いてみましょう。置き去りにした愛情を探しに帰ってみたいな、こんな感じかな。全体的に声量はかなり抑えめにして、基本の声の出し方としては口と鼻なのかな。置き去りにした、そうですね、口と鼻中心で最後の音だけ帰ってっていう風に胸中心に変えてる。
この細かいコントロールやばすぎますよね。次いきますよ。で、ここは最後の手の音は先ほどよりも胸の響きを軽くしたような感じで歌っています。もう一回聞いてみましょう。ほらほら、さっきみたいなみたいな響きじゃないですよね。ちょっと軽い感じ。次いきますよ。裏声が美しい。で、ここの声も口と鼻中心の声ですね。で、後ろに引くようなイメージで声を出してるのかな。声ってこう後ろ方向に向かって出すイメージで歌うと柔らかい感じの声になるんですよね。で、前方向に飛ばす感じで声を出すと強い質感のする歌声になります。もう一回聞いてみましょう。凍えた心が愛に溶けてゆく。こんな感じかな。僕がやるとちょっと近い感じが表現できたんじゃないかなって思うんですけど、どうでしょうか。いや、すごい難しいですけどね。もうここのフレーズ歌っただけでちょっと汗ばんじゃいました、僕。ものすごく集中しすぎちゃって。やっぱり少ない息の量でかなり口の奥っていうか、口の奥からこの鼻の奥ぐらいまでの空間をこう広げるようなイメージですね。凍えた心が。そうですね。で、後ろにやっぱり低いイメージで出すと、藤井さんの声っぽい雰囲気が出せるんじゃないかなって思いますので、ぜひやってみてください。次いきますよ。綺麗な裏声ですよね、やっぱり。で、ここのポイントも先ほどの地声の時に説明した口の奥から鼻の奥の空間を広げるようなイメージで裏声を出してます。こんな感じかな。もう一回聞いてみましょう。いい声です。さすがですよね。次いきますよ。いいね。いいロングトーンも素晴らしい。なんか春の暖かさみたいな、そんな雰囲気を感じますよね。で、次サビが来るんですかね。そうなると一気にこう切ない感じになってまた泣きそうになってしまうと思うんですけど、行ってみましょう。全然違ったら、うわー、いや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 、この叫びみたいなロングトーンやばいですね。ものすごい長い時間声を出していましたけど、まだまだ続きそうですよね。いきますよ。うわまだまだ伸びてますよ。どんどん声はフェードアウトしてるんですけど、息継ぎをしていないですからね、藤井さんは。どこまで声が伸びてるんだろう。次いきますよ。ほら、まだまだの、なるほどね。ここのサビに到達するまでずっと伸ばしてるわけだ。うわー、すごいですね。こういったロングトーンもライブで披露してたりするんですかね、藤井さんは。なんかやってそうですよね。いやー、びっくりしました。じゃあ次サビ行ってみましょう。3回あるサビの中で一番こう声が強いかなっていうふうに思います。やっぱりラストの大サビっていうことで強い声を使ってんのかな。もう一回聞いてみましょう。今何を見ていたみたいな感じですよね。声が前方向のイメージの歌声かなっていうふうに思うんですよね。バックのサウンドも結構激しくなってきているんで、そこに雰囲気を合わせたんじゃないかなっていうふうに推測します。次いきますよ。かっこいい。やっぱりそうですよね。もう感情を全部歌声に乗せて強い感じで歌ってます。もう一回聞いてみましょう。そうだね。優しさにやられたみたいな感じの声質ですよね。
でもやっぱり口の奥は開いてます。ここが主体なんですね、藤井さんの歌声は。次いきますよ。あ、何より強かったのあたりで一気に優しくなりましたよね。すごく寂しい感じというか、この辺で本当は寂しいんだよっていう風な感情を表現したのかな。もう一回聞いてみましょう。それだけでよかった。何より強かった。こんな感じで歌ってますよね。何より強かったっていうワードなのに、寂しいような感情を表現しています。この言葉と声質の感情のギャップから次のストーリー、気になりますよね。いきますよ。優しさでよかった。ただそれだけで。ここにね、繋がっていくわけですね。なかなかね、歌声分析をしながら歌詞のね、ストーリー考察とかは、ちょっとね、今の段階ではできないんですけれども、優しさっていう感情が一番強い感情であって、それを感じることができてよかったとか、そういうメッセージ性なのかな。今ね、この瞬間だけで考察したら、こういうストーリーなのかなっていうふうに思うんですけど、ぜひね、皆さんの今回の優しさに対する考察をですね、教えていただけたらなっていうふうに思います。次いきますよ。あ、もうアウトロか。そっか、終始涙目でしたね、僕は。でもまだまだあるんで見ていきますよ。こっから静かになって、でももうちょっと歌うのかな。なんかサビがもう一回来ても良さそうな時間があるんで、ちょっと見ていきますよ。違いましたね。あ、ここで終わりか。最後はピアノで終わるっていう感じなんですね。いや、もう素晴らしい楽曲でした。以上、藤井風優しさ歌声分析はここで終了です。いやー、ものすごく切なくて心に突き刺さる曲でしたね。僕、藤井さんの優しさ大好きです。一人で泣きたい気持ちになったら藤井さんの優しさを聞いて思いっきり泣いて、すっきりした感情でね、次の日を迎えるっていうのもいいんじゃないでしょうか。本当に藤井さんの歌声って感情にダイレクトに伝わってきますよね。今回も最高でした。これからも藤井風全力で追っていきたいと思います。それでは今回の動画はここで終わりです。動画の内容を気に入ってくださった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではでは、ボイストレーナーのつるさんでした。